パコ様のこのウィキペディアのところなんですけども、日本の王室の娘、カコ姫は誰ですかっていう、カコ川、淡井圭介のその河川水門開式ダム発電のですね、兵庫県の、一番、多分兵庫県で一番発電量が発揮されるところが加古川だと思うんです。明石市の近くの、加古川市から、まあ、上流にかけてなんですけども、上流はだいぶ北の方まで続いています。兵庫県の西脇市よりももっと上流まで続いています。その途中から、笹山市など、まあ、各合流河川は、まあ、私の家の近くのところから、まあ、大御町の方を通って、しじみ川を通って、加古川まで続いていくと。まあ、加古川に合流するときは、川幅が50メートルぐらいですね。まあまあ、まあ、加古川は結構そこそこ大きい川ですね。で、その、こういう、その名前がね、加古川の加古に変わってるんです。で、これ下の表記ではちゃんと普通の加古様の加古という表記になっていて、だから、これはだから、河川水門開閉式玉発電のことを考慮して、多分、こう、されてるんだと思うんですけども、これをご自分でされたのか、コンピューターが自動で作ってるのか、ちょっと僕には分かんないんですよ。これも佳子様に聞いてみたいことですね。